はいどうもピオキングです。今日もみんなでバトルやっていきましょう。今僕レートが5019なんですよね。まあ今日みんなでバトルをやって S にちょっと戻らないようにやっていきたいんですが、1キャップを1個以上取ってからゴール。なるほど、初めてだね。1キャップを1個以上取ってからゴールとか、そんなゴール条件あるんだね。初めて見た。これどうすりゃいいの？え、あ、なるほど、こっちね。オッケーオッケーオッケー。全然わかんなかった。よし、じゃあこれは左に行こうか。で、スタートは左なのか右なのか、どっち。よし、一番右のマリオです。そしてこれは、え、なにこれ。え、なにこれ。え、誰がピー踏むのこれ。お、来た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 。そして次は右ね。おお、びっくりした。よし、早く行こう。負けねえぜ。よし、キノピオ絶対負けねえからな。ちょっとなんで止まった俺今。そしてこのまんまピー。え、待って、え、なんこれ。え、なるほど、トーナメント式か。でもなんかさ、これ下に行けるようになってんですよね。これ何？え、これゴールじゃん。優しい。ちょっと負けた人でもみんなでゴールできるようになってんだ。上からどうにかしていけない？ルイージ、上から行こう。あ、いけないね。くっそー、やっぱいけないか。それじゃあここでみんなを待っておきますか。何やってんのあの人。ねえ、早くゴールしてくんない？ああいうの煽りって言うんですよね。ね、あのキノピオ見て見て、ほら。見て、もうなんかここまで来ると笑えるよね。一時見ておく、あの人ね、こっちに来てくださいとかめっちゃ煽ってるけど、ちょっと一時見ておこうか。これのステージ、めっちゃ面白いね。トーナメント式だって、あんなん初めてだった。ああいう感じのコースね、またしたいね。さて今度はスーパーマリオ 3D ワールドの 1-2。 スーパーマリオ 3D ワールド、まあやったことあるんですけど全然覚えてないね。マリオシリーズでね、なんていうか 3D マリオシリーズが一番好きっていうぐらい好きなんですよ。よし、待って、一番最後か。これは、これは普通に透明土管に入る。そしてちょっとアイテム取っていきたいけど、よし、このまま渡っていこう。 OK。 で、これは、よし、透明土管に入る。ルイージを抜きました。そして今現在3番手ですね。これを1番手までどうにかしていけるかな。よし、キノコ取れた。キノコは取ってないけど、お、待って、これ入ってよかった。やっぱダメじゃん。ちょっと待って、カギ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 いる。マリオ入ろう、協力しよう。ここはダメだ。よし、このまま渡っていく。え、キノピオは、キノピオじゃない、キノピコは負けました。いや絶対嘘でしょ、絶対いるでしょ、そこ絶対ゴール前いるでしょ。優しいよね多分。あ、待って待ってくれ、俺も俺も俺もゴールしたい。あー、よかった。さて今日は1回も勝ちがありません、ピオキング選手。ここで勝つことができるのか、大好きだよドラえもん。ここでピオキング選手も言っておきます。僕もピオキング、あ、ピオキングじゃねえ。ドラえもん大好きです。いや、ドラえもんで育ったからね、僕の子供世代。僕が子供の頃めっちゃドラえもん世代で育ったけど、え、これなんかいる、なんかいる、なんかいる。これ絶対なんかいるパターンのやつじゃん。待ってくれ、これ倒すの無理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 。ファイヤーボールがいる。これ一回スタートからやり直そっか。絶対そっちの方がいい、時間かかるもんだって、あのクッパ倒すの。ヨッシーで行って、このファイヤーボールも取っていって、そしてこのね、もうこれ無敵じゃんこれ。このメットもかぶっていったら、え、嘘。おい、もうみんないないの。ちょっと待って、ちょっと待ってくれ。よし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 、これも無敵なやつでしょ。オッケー。これヨッシーいらんくない？ねえ、多分ヨッシーいらないと思うんですよ。よし、これメットかぶってたらヒップドロップ食らわないの。オッケー。そして次は、あ、ゴールなんだ。ヨッシーいらんかったな。ハゲツルウンピー。ハゲツルウンピーだって作った人。
いや今日は負けまくってるけど、一応ねゴールはできてるんですよ。だから S までにはまだ戻ってないけど、ちょっとそろそろ本当に勝たなきゃ。あのキノピコやば。話をねこう途中で止めるぐらい今やばかったよすごくない？今の顔。マリオの冒険、コータポーさん。マリオの冒険ね、ちなみに僕マリオですよ。っていうことはまあ僕の冒険みたいな感じですよね。じゃあルイージ弟よ、一緒に行こうと思ったけどジャンプで、このまましゃがみジャンプ、オッケー。ちょっと待って、危ねえ。よしで、ジャンプしていく。よし、このまま渡っていくけど、ここは止まっていこうね、しっかり止まっていこうね、ね、ね、キノピコ、キノピコ。よし、あー危ねえ、キノピコ今見た。ちょっと待って、ちょっと待ってくれ。よし、オッケー。バカめやった、これ一番じゃん、絶対一番。これどっち？ちょっと土管に入る？怖いけど土管に入ろっか。土管で合ってるっぽいよね。やった、よし、これでみんなを待っておきましょう。これ一応言っておくか。あー、キノピオもそうやってしてくれたんだ。あの人いる、ルーンルーンいる。さっきルーンはキノピオだったよね。結構いい人だと思う、信じてみよう。何を信じるかちょっとよくわかんないけど、よし、まあルイージだから黄緑色のブロックに行きましょう。え、なんでみんな遅かったの今。これどうしよっか、一番左が良さそうだよね、雰囲気的に。よし、あーダメか。よし、オッケー、オッケー、いいねいいね。よし、キノピコ待って、よし、ほとんどキノピコと一緒か、オッケー。でここで R、 あ、惜しい。誰か速い人いるぞ、キノピオめっちゃ速いな。オッケー、そして次もジャンプで、次はこっちか。うお、マジかよ、こっちか。よし、よし、オッケー、これ狙っていこう、ここ、オッケー。そして左で、キノピオ早いな、めっちゃ早い。オッケー、あ、1番もしかして。よし、勝った。それじゃあこれでラストバトルにしたいと思います。今回も調子いいな、今日うまい日だ。最近なんかうまい日が続いてるよね。スーパースターを取って無敵のままゴールとかあんの？うわ、これ絶対あれじゃん、ねえ、あれじゃん、あれあれじゃん、何を言いたいかわからないけど。よし、オッケー、よし、これは一番右でしょ。で、ジャンプ、オッケーやったー。え、これラストバトルだけどこんなんでいい？もう最初あれしか言ってないよ、あれしか何を言いたいかね、全然出なかった。なんかたまにそういう時あるよね。それじゃあ今日のみんなでバトルはここで終わりたいと思います。今ね3連勝中になってて、まあそれでね冷凍を取り返してきてたんだけど、まあ、次はですね、まあ、4連勝5連勝目指してやっていきましょう。それじゃあ次の動画もまた見てね。この動画が良ければグッドボタン、そしてピオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。